戦後、名古屋城が再建された1959年、東海地方を中心に全国各地に甚大な被害をもたらした伊勢湾台風が日本列島に襲来した愛知県と三重県を中心に全国で死者行方不明者を合わせると5000人を超え台風被害としては明治以降最悪の惨事となった66年が経過した今年の9月26日にも名古屋市や三重県桑名市などで慰霊祭が行われており、当時の被害の大きさを物語っている過去の災害を風化させず災害被害を可能な限り減らす取り組みが必要。政治、そして政治家の責任は重い。